トレスで、体にストレスが生まれると何が起こるかっていうと、今度英語で言うとね、ナーブというんですが、神経、神経にストレスがかかる。でこの神経にストレスがかかると今度どうなるかというと、体が、ラクティックアシッドといいまして、日本語で言うと乳酸っていうのが溜まっていく。で硬くなると乳酸っていうのが体に溜まる。この乳酸っていうのが溜まっていくとどうなるかというと、英語で言うとね、サブラクゼーションという英語なんですけども、これは何かというと、こういうと骨がずれて神経が圧迫されて、そこから病気になるという意味なんです。骨のずれ、このサブラクゼーションは骨のずれ、神経の圧迫で、このサブラクゼーションがそこから今度、ディジーズというのは病気ですね、それが病気につながる。